スペイン語の主な変種。黄色がカリブスペイン語。カリブスペイン語はダイアンティル諸島とカリブ海沿岸で有力なスペイン語の方言である。キューバ、ドミニカ共和国、プエルトリコといった島の領域と、ベネズエラ、コロンビア、パナマといった大陸の領域で話される。アンダルシア方言、カナリア諸島方言、アフリカやタイの語の影響を強く受けているとされている。また、アメリカのマイアミやニューヨークでもよく聞かれ、サルサ、メレンゲ、レゲトンといったスペイン語話者のカリブ音楽の歌い手の大半にも用いられている。カリブ海諸国では、メキシコやアンデス諸国と違い、子音より母音により強調が置かれる。非常にアンダルシア的な他の特徴は、カリブスペイン語はアンダルシア方言、カナリア諸島方言、そしてラテン語に語彙の多くを負っていて、その語彙はスペイン語の他の方言とはかなり違っていて、カリブ諸国でのカジュアルな会話はスペイン語の変種の話者には理解できないくらいである。この現象はスペイン語を学ぶ学生に外国語と言われるが、学生はカリブスペイン語の話者に会うと、全く別の知らない言語に直面したと感じ、彼らが学んだ標準のスペイン語がほとんど役に立たなくなる。ありがとうございます。